はい、どうも、こんにちは。今回じゃあまた続きからていこうかなと思います。前回は、とりあえずカーラのストーリーが終わって、廃棄処理場へ誘われたマーカスと、マーカスの新しいね、人生がまた始まろうとしてます。で、前回長くなりすぎたからちょっと無理やりね、終わりました。ここはせあり。もう一気にも見ようぜ、もう。てか。あ、裏にあんのか。これは完成なし。お前は？え、でもいっぱいあるんだけど。何これ？どれでもいいの？じゃあ。お完成なし。これはないな。とりあえずじゃあこいつ行こうぜ。こっち近いから。うわ、怖っ。やばいんだけど。俺助かんの？こっから。怖い怖いってマジで。あ、でもマーカスだ、顔マーカスだ。お、音が宿ったね。俺にも届けよ、お前の声が。うるさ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 。は？これでいいじゃん、じゃあ。うーわぁ。雨の音と悲鳴が。じゃあ、一旦見逃そう。お前見逃そう、一旦。じゃあ。他のやつがいるかもしんないからな。あいつは？これゴールなんだよな。でもなくないもん。もうないな。ない、ないな。ごめんな、じゃあ。お前の分も俺は生きるぜ。お前な、お前の分も俺は生き延びる。ごめんな。俺はお前の分も生きるんだ。俺はもう完成されてんだよ。お前はさ、動けないんだろ、そっから。早く、早くさせ、早くさせって。大丈夫？刺す。再起動、再起動。生きた？なんだこの世界は。怖いって、もう。怖いって。これで一応、マーカスは、復活したわ。ちょっとボロボロだけど。坂を登る？細道から出る。出た。坂を登る。あー。あ、つっかえるんだけど、何これ。え、めっちゃつっかえるんだけど、何これ。あ、ここ登らないとダメなの？え、なんかめっちゃ突っかえる。何これ。あ、動いた動いた、よかったよかった。うわ、めっちゃ動いてる、でも。あ、これ足掴まれるな。絶対これ足掴まれるわ。あ、でも同じようなやついるじゃん。あそこ、左上。なんかすごい変わってんな、てか。早く、早く、早く急げ。這い上がれ、這い上がれ。もう、この中で一番、あれだからね、ステータスいいからね、多分。この中では。この中で一番ステータスいいから。俺が。多分。頑張れ、頑張れ。頑張れ、頑張れ。俺も頑張るから。俺も頑張るから、お前も頑張れ。行くぞ。絶対に。生きようぜ、生き延びようぜ。これ、バレないの？人とか。大丈夫？拾ってくれる人いるかな。でも、あ、でも顔汚れてるだけか。じゃあ大丈夫だわ。めっちゃ綺麗になってる。めっちゃ綺麗になってくじゃん、雨で。は？めっちゃ綺麗になってくやん。
マーカスが笑ってる？かっこいい。どうした？何これ？何それ？石？外す？え？どうすんの？え、それ外せんの？あー！人間じゃん。え？人間じゃんって。マーカス、お前人間じゃん。かっけえそれかっけえな、かっけえ。今のなんでたまたまそこにローブかけてあったんや。かっけえ。え、他にも選択肢あったんだ、すげえ。マーカスかっけえマーカスかっけえな、お前やば。絶対サムネだ今の。あそこのジャケット取るとこ。お、アマンダを見つける？新しいの始まったな。綺麗な世界に住んでんな、お前は。カーラもマーカスも。あんなに、ボロ屋と廃棄場におったのに、お前だけめちゃくちゃ綺麗な庭園にいんじゃん。何これ。あれじゃん。エデンじゃん、エデン。最後の楽園じゃん、もうこれ。見た目が。いいね、でも、いい庭園じゃん。いい庭園じゃんしか言えないけど。でも、この木すらさ、もうさ、自生してるのかわかんないよな。他光ってるとこないんだよね。あそこしか光ってるとこないから。行こうか。なにこれ。なんかもう、マーカスとさ、カーラが怒涛すぎてさ、ほぼホラーゲームのせいでさ、なんか、すげえ重いわ。なんかこんな重いゲームだったんだな、てか。はたぽっぽ。いや、アマンダいなくない？あれ？アマンダ？光ってなかった、ここら辺で。あれ？アマンダ？あそこいるわ。あー、中入ればよかったんだ。俺一周しただけだわ。一周しただけだ、ごめん。何これ？どういう状況これ？これ、どういうことこれ？どういう状況なのこれ？ねえ、アマンダこれ、どういう状況これ？何この空間？庭園じゃなくない？てか、これ天国じゃない？これ本当に。こんにちは。こんにちは、アマンダ。お、コーナー。おばちゃんじゃん。会いたかったわ。知り合い？よくやりましたね、コーナー。よくあの変異体を見つけてくれました。あ、母ちゃん的な？それに尋問の仕方も実に巧妙でしたね。何でお前知ってんの？あなたはとても優秀だわ、コナ。何でお前知ってんの？ありがとうございます。警察の方ですか？ DPD に変異体を移送するよう要請しました。事件の真相が何かわかるかも、うん。尋問はかなりの困難を伴ったようですね。何してんの？変異体をどう思いました？まあ、兆候ですか。兆候が見られました、うん。不安定な認識、予測不能な挙動、人間のような感情の模倣。まとめじゃんこれ。死を怖がっていた。明らかな機能障害です。コーナー、アンダーソン警部補が公式に担当になったようですね。あいつか。彼はどう思います、はい、彼のことですか。やりづらい。まあまあ興味そそられる俺は。彼は短期で気難しい人物です。あ、これバレるかな、コナーがちょっと人間の感情を覚えてること。ですが、昔は良い刑事だったようでした。大丈夫かな。興味深い人物です。疑う。残念ながら協力し合うより他ありません。どう接するつもりですか。怖い怖い怖い、これバレるかな。無視する。適応するって怖いな。彼の性格に適応します。操作の利益を考えると。いや、下がんなよ。衝突を避けるのがベストでしょう。
変異の兆候を見せるアンドロイドが増えています。何百万ものアンドロイドが、うん、万が一暴走すれば大変なことになるでしょう。はい、あなたはサイバーライフが生み出した最先端のプロトタイプ。はい、事件を解明できるのはあなたしかいない。はい、お任せください。アマンダ、何こいつ。急ぎなさい、時間がないわ。てかこれ俺も変異の兆候があるって見抜かれてそう。もはやなんか、え、見抜かれてそうじゃない。 俺もなんか、何これ、誰よ、何これ。受付に向かう、別の受付に、受付に向かう、別の受付にいいよ、受付行くじゃん俺。ご用件は？アンドロイドじゃん。警部補に面会を。許可の確認を。ああ。なんかアンドロイド同士の会話は落ち着くわ、なんか。警部補はまだいらっしゃってませんが、デスクでお待ちください。わかりました。もうまっこまっすぐ、お前なんだその挙動は。アンダーソン警部補のデスクを見つける。ん？アンダーソン警部補のデスクを見つける。あ、取っていいですか。じゃあ失礼します。多いなデスク。あのまあ、このコーチに来てくれば分かるか、分かるか警備関係って。お、光ってないこれ、あ、違うんだ。いっぱいあるなここは。じゃあとりあえず、じゃあミラーでいいかな。違うね。じゃあここはリード。外なんかあんだよ。外行っていい。ちょっと一旦ですが、今のところモスクワもワシントンも沈黙を守っているようです。何これ。あ、デスク。アンダーソン警部補のデスクを教えてくれ。賢いね、効率がいいわ。あちらのデスクです。効率がいい。でも調べられるんかい。でも調べられるんかい。奥行けんの。あー探せないんだ。まあさすがにな、そんな自由させたらダメだよな。めっちゃデスク調べられるじゃん。でもここ調べてないかな。ここブラウン、ここはパーソン。なんかでも一番なんかいかついとこいなかった、アンダーソン警部を。でもこれでも調べたとこ消えないんだよな。あ、本読もうぜ。お、なんだこれ。ロボット子育て三原則。楽な上に家族みんながハッピーに。まあでもそれもあるよな。いいこと聞くんだもんな。サイバーライフは子供型アンドロイドを販売開始した当初は家族を購入することに誰もが懐疑的だった。今や子供型アンドロイドはサイバーライフのベストセラーとなったが、それも当然と言えるだろう。カスタマイズは可能で LED もついておらず、空腹も感じず、育児費もかからず、新しい服を買う必要もなく、言うまでもなく、臭いおしめを捨てる必要もない。ワンクリックで完璧な子供が手に入るのだ。ボタン一つであらゆる わがままをストップできる。キャリア重視のカップルや、不妊に悩むカップルや、子供が巣立って久しいカップルには、うってつけのストレスフリーの解決策だ。いやでもそうだよな。この後半のキャリア重視とか、不妊とか、子供が巣立ってとかそういうこと考えたらまあありだよな。 37.3% の失業率を考えれば、毎年35万ドルで17年間続く支払いに比べ、たった7500ドルで子供が手に入る。ああ、まあそうだね。だから学校に入学させようと思ったら35万ドルかかかるってことか。反抗期や大学進学費用の心配もしなくていいとはまさに賢い投資だ。一生消費し続ける必要もない。だが社会学者のメアリー・ウォラス氏は異議を唱え、ベビードゥーム、出生率の極端な減少を加速させていると批判する。まあそうだよな、アンドロイドでいいもんな。出生率の低迷はすでに深刻な状態です。このようなアンドロイドの登場で、さらに子供を持つ家庭が減ってしまうでしょう。サイバーライフ社ヒューマンカー部門長のジェイソン・グラフ氏はこの主張を、新しいアイデアに抵抗はつきものとし、この新型アンドロイドを人間化デザインの成功例と自賛した。まあでも前も見たけどさ、そのいわゆるね、性的な意味でももうアンドロイドが上回り始めてるからね。どうなんだろうね。
性的な意味でもさ、上回っちゃってる以上もう、そうだよな。これでしょ確か。アンダーソン。見つけた。ラスト一人見れてないけど、あの奥の椅子。すみません。机か。警部補はいつも何時頃到着されますか。前の晩どこにいたかによるな。昼前に現れたら驚きだよ。らしいね。どうも。アンダーソン希望待つ。座っていいの？新しい職場を探索する。立つんかい。なんで座ったお前。立つんかい。ああでもいっぱい見れるようになってるわ。ああでもその代わり消えてんだあれが。そのあれね、名前見るだけのやつ聞く。アンダーソン警部補の好きな曲わかんじゃん。ヘビーメタル、ああそれもわかるんだ。みんなヘビーメタル好きだな。てか女の子といい。何これ、電話かける。分析書で言った先に電話かけるって何。なんかいつ帰られますかみたいな。いっぱいあるな、すごいなこれ。なんだこれ。 We don't play the same color。 アンドロイドなんか頭を使い、アンドロイドフリーの環境へ。ハンアンドロイド。あ、野球チームじゃない、バスケットか。デトロイトの野球部を。野球かい。デトロイトの野球部を。アンダーソン結構調べられるな。あ、アンダーソンこいつか。左から3番目かな。レッドアイス特捜部。あ、麻薬なんだ、メインは。犬の毛。かわいい。かわいい。マッチ。ジミーのバー。木星。おおおお。で、これで、違うか。ドーナツじゃん。ドーナツ。カロリー452キロカロリー。飽和脂肪酸。わかるのいいね。健康に気遣えるわ。何これ。めっちゃ枯れてるけど。水、飲み、置くなよ。あ、冷えたコーヒー。いや、飲めよ、早く。飲んでから行けよな。飲まねえの。うわ。あ、アンドソン、あれか。今までの成績みたいに見れんだ。デトロイト式レッドアイスの売人ネットワークを摘発。国内で50人以上検挙。凶悪な売人を逮捕し、拡大し続けるレッドアイスの悪夢にデトロイト式が終止符を打った。これよりマイク・バイバーは推定50万ドルに及ぶ規模で縮小。若くして才能あふれるハンク・アンダーソン刑事は、この何ヶ月にも及ぶ作戦の立役者と言われている。アンダーソン刑事とチームの活躍は、捜査員の鏡と称されているとのことだ。アンダーソン警部補に昇格。デトロイト市最年少の警部補に。アンク・アンダーソン警部補は近年稀に見るデトロイト市警の敏腕刑事で、注目を集めた事件を多数解決に導き、デトロイト市警の要として活躍。ファウラー警部は今回の昇進を遅すぎるくらいだと述べ、アンダーソン警部補は所長が共に仕事をした中でも最も才能ある警官であると称賛。警部補は今後も目覚ましいスピードで昇進するだろうと期待されており、すでに未来の所長になる人物と囁かれている。どこで落ちたんだ逆に。じゃあどこでそんな。ハンク・アダソン警部補とデトロイト市警捜査班の長期にわたる捜査の末、1トンにも及ぶレッドアイスが船の貨物室から発見された。まあ優秀であるということは分かったな、とりあえず。少女された警官だった。来たな。お会いできて光栄です。だが嘘だろ。ハンク。何？オフィスに来い。叱られんの？おいおいおい。これついていっていいの？これついていっていいのこれ。これついていっていいのこれ。ダメでしょ。これがあれかな、偉い人かな。まあ、偉い人だな、どう見ても。毎日10件もアンドロイド絡みの事件が舞い込んでくる。昔から通報はあったが、ばあさんのアンドロイドが行方不明だとか、その程度だった。ばあさんのアンドロイド、今じゃ暴力沙汰や昨夜みたいな殺人事件まで起きてる。これはもうサイバーライフだけの問題じゃない。アンドロイドが全体的に来たんだ。大事になる前に手を打たなきゃまずいことになる。お前には一連の事件の関連性を調べてほしい。待ってくれよ。なんで俺が担当なんです。俺なんかよりこの事件に向いてる奴は山ほどいるでしょう。
うん、俺はろくにアンドロイドのことも知らなけりゃ携帯だってろくに使いこなせねえってのに、うん、みんな手一杯なんだよ。それにこの類の調査はお前にうってつけだろ。ふざけんな。どうせアンドロイドの調査をしたがる奴がいなくて俺に押し付けたんだろうが。サイバーライフのアンドロイドが捜査に協力してくれる。この最新鋭のプロトタイプがお前の相棒だ。冗談じゃないね。相棒なんていらねえし、プラスチックの塊なんて持ってのほかだ。おい、そんなに私を怒らせたいのか。やめてくれやめてくれや。警部補だろ。減らず口を叩く暇があったら私の命令に従え。減らず口叩かせてんのはあんただろ。まあもういい。今のは聞かなかったことにする。お前の小説みたいに分厚い懲戒フォルダにこれ以上ページを増やすのはごめんだからな。この話はもう終わりだ。ジェフリー、なんで俺をこんな目に遭わせるんだよ。俺のアンドロイド嫌いは知ってるだろ。マジで勘弁してくれと。ハンク、お前の文句にはもううんざりなんだよ。従えないんだったらバッジを返すんだな。それじゃあもう出てってくれ。私も忙しいんでね。なんかあれなのかな、なんか昔はなんか超エリートだったけど、最近はやっぱごかしさを感じるよね。なんかアンダーソン、アンダーソン警部補がこの捜査に適任かどうか少々疑問があります。大丈夫これ。アンドロイドの分際で俺に口出しをする気か。さっさとオフィスから出て行け。では失礼します。これ他のこと聞けばよかった。わわうわうわ、聞けばよかった。このこと聞けばよかった。やらかしたなこれ。もうごめんってアンダーソン、もう俺のせいやって。ごめんってアンダーソン、なんで牛乳ってかさ、そんな追い詰められたの。お前もなんか原因あんだろ。普通に考えて理解を示すって、お前理解を示すって微妙じゃない。分かってますって、お前何が分かるんだって言われるよ絶対。合理的な態度、建設的な態度、合理的。いいですか、私が嫌いだったとしても協力し合わねばならないです。それどうだ、そのアプローチどうだ。お前ポジティブパートナー、これロックされてん、何よ気になるんだけど。ポジティブに接するって何。やあ一緒に頑張ろうよみたいな感じなのかな。パートナーってちょっと怖いよね。なんかパートナー嫌いそうだったじゃない、パートナーって言葉。とにかく私はあなたとご一緒できてとても光栄です。きっといいパートナーになれる。言うな、結局パートナーって言うじゃんけお前。おいデスク、パートナー消せねえなパートナー消えねえな。デスクのことなんて言うのお前、汚ねえとか言うの。どこかに使ってもいいデスクはありますか。そこなら空いてるぞ。あ、向かいね。ハンクの様子を確認した。ハンクの様子を確認したいいね、ハンクの様子を確認したっていいね。座る、いいじゃん。これぐらいの距離がいいじゃん。なんかねえ、犬、バスケットボール、音楽、アンドロイドギラーの理由、話する気満々やんけ。おいどうしよっかな、一旦聞こうか。デトロイトギアーズのファンですか。昨日はカーターが 53% のスリーポイント成功率でしたね。見ましたか。お前がバーに現れるまで見てたんだがな。ああ。いや、知らんよ。わ、ニコッとしとるやん、でも。ファウラー警部。全部これダメなんじゃないのこれ。大丈夫これ。アンドロイドの存在を嫌がる人は大勢います。あなたには。何か私を嫌う特別な理由があるんですか。怖い怖い、なんか。ああ、一つあるな。言ってよ、じゃあ言ってよ。まあ、せこいじゃんそんなの。犬と音楽気になるんだけど、聞いて。絶対下がっていくもんこれ絶対バスケットボール下がるんだったら絶対下がるでしょこんなの。ハンクごめんって。ライト・ザ・ブラックですがお好きなんですね。私も好きです。とてもこうエネルギッシュで。お前ヘビメタ聞くのか。まあ音楽自体それほど聞きませんけれど、興味はあります。お、ちょっといいじゃん。ちょっといいじゃん。
犬聞きたいな、犬聞きたい。犬を飼ってるでしょ。なんで知ってる。犬の毛が椅子に。犬は好きです。犬の名前は関係ないだろ。まあそうだよな。相撲だ。お、ちょっとハンク、ハンクちょっとちょっと優しいじゃん。ファウラー警部とは長いんですか。ああ、嫌になるほどな。出勤時間。あなたはいつもこのくらいの時間に出勤されるんですか。俺は好きな時に出勤する。いちいち余計なお世話なんだよ。まあ始めじゃん。携帯のファイルがあれば。よかった。下がんなくてよかった。デスクに端末があるだろう。どうぞご自由に。アクセスしようか。なんかどうしよう。なんかセーブしないと。あらら。事件ファイル。事件死別失踪。被害者ゴードン・ロペス。報告を行った警官。うん。アンダーソン警部補。事件捨てた未解決。アンドロイド代わり。被害者はいつも通りアンドロイドを家に残して出勤したが、帰宅したところアンドロイドが失踪していた。家にお尻の形跡がなし。アンドロイドが命令なしに家を出た可能性。あ、そういう可能性は、あ、そういうこともあるんだ。だから暴力的じゃなくても、普通になんか自我を持ったじゃないけど。え、どうしようかなとか、時間結構やってるかもな、これ。一旦切るか。ごめん、一旦切るわ。うん、ごめん。じゃあ、とりあえず一旦切ります。じゃあ、あざした。